の場所で待ち合わせよ。僕のワゴンで岬へ行こう。春まで何日かかるんだろう。きっと君も退屈すぎて仕方ないだろう。はい、どうも、日本一周ゼロ円旅中の道春でございます。今日は待ちに待った中学からの友達のそうくんの結婚式でございます。けいごくん運転してくれています。はい、今日はね、道春くんのね、友人の結婚。すごく山が綺麗なんです。雪がありますよ。沖縄から来たので、すごく寒さのギャップにやられていますけれども、今日はですね、またこの旅始めて2回目の結婚式の参加になるんですけど、また、歌わせていただけるということで、今日は前にも千葉編で出てきたゆいまくんにカホンを叩いていただいて、2人で演奏したいと思います。じゃあ長野市に向かっていきましょう。お願いします。よただいまご紹介に預かりました。今現在ですね、日本一周ゼロ円旅ということで、路上ライブの投げ銭だけで日本一周をしております、上条みちはると申します。よろしくお願いします。今回はそうくん、はるなさん、ご結婚本当におめでとうございます。並びにご両家のご親族の方々にも、心よりご祝い申し上げます。そうくんとはですね、中学からの同級生でして、高校も同じで、で大学は違ったんですけど、まあ、大学の時もしょっちゅうが、そうくんを遊びに誘って、いろんなところに出かけたわけなんですけども、ちょっと泣きそうだな、もう、うん、あ、そうだ、ゆいまくんね、ゆいまくんが一緒にあのカホンを叩いてくれるんですけど、3人とって、まあ、なんかたまに路上ライドをしたりとか、そうくんもウクレレをやったりとか、まあ、なんかそういう旅をしてきたわけなんですけども、僕がすごいですね、そうくんとの思い出で、一生の宝物になるようなエピソードがありまして、その一つがですね、僕らが19歳の時に、諏訪の友達が彼女に振られたっていうことで、ちょっと元気づけに行こうって2人で LINE をして、で夜中2時ぐらいにですね、2人でじゃあ励ましに諏訪まで行こうかっていうことで松本を出発したんですけども、でその時にですね、まあ、19歳だったんで僕ら車の免許もなくて、であったのは僕の原付とそうくんのいつも乗ってるママチャリだけだったんですよね。でまあ作戦としては、その原付、僕の原付に縄跳びをくくりつけて、そうくんのママチャリを引っ張るっていう作戦で、塩尻峠を越えようっていうことになったんですけども、まあなんだかんだその人目に触れないように、どうにか細い道を抜けて塩尻峠をやっとの思いで抜けて、でやっと諏訪湖が見えたっていう時にですね、大声を上げて喜んでいたら、その縄跳びが緩んで、そうくんの乗っていた自転車の前輪に絡まっちゃって、大きい音で振り向いたら、そうくんが後ろでコンクリートの上をヘッドスライディングしてるんですよね。でまあそうくん大きい怪我がなくてよかったんですけども、
なんかその時にもうまだその友達の家まで10キロ以上あるし朝4時だしどうしようって絶望をしながらですね、2人で話し合いながらダメ元でその自転車の前輪を直していたらですね、信じられないことにその前輪がカーンって綺麗な音を立ててですね元通りになって、その時にそうくんとその計らずもですね本気の感動のハイタッチをしたんですよね。それがすごいなんか僕の中ではここで泣くかなんかそれがすごい思い出で泣くなよ。背中のトンネルの前で2人で縄跳びをつないで走ってたのに、まあ、そうに俺はいけないことだって叱りました。僕が誘ったんですけど、まあなんかそんなこんなでいろいろなんか、ね、声がね、まあなんかいろいろなんかそうくんとはですねヒッチハイク旅をしたりとか、まあなんかいろんなことをして。遊んできたんですけど。頑張れよ。すごいな。頑張って。まあなんかその一つ一つの旅の途中に、今僕はいるつもりでして、なんか本当にそうくんとやったそういういろんな旅とかがなかったら今こうして僕も日本一周してることもないですし。本当にそうくんには感謝しています。今回はですね、そんな、まあ、そうくんとそうくんの大好きな春菜さんの結婚式があるということで、まあ、2ヶ月前くらいに作り始めた曲がありまして、せっかくなんでその曲を やらせていただきたいと思います。本当にこんな時期でですねいろいろまあ大変な人もいっぱいいまして結構人はみんなですねなんだ行き先を見失ってしまうこととか一回はあると思うんですけど、なんかそう過去を振り返ったら僕にとってのそうくんとかそうくんにとっての春野さんとか春野さんにとってのそうくんとか親御さんにとってのそうくん、春菜さんとか、なんかそういう人や物や出来事があって、それがこれから生きていくための道しるべになるんだよということを、思って作った曲をやりたいと思います。じゃあ、道しるべという曲をやりたいと思います。お願いします。過ごしてきた日々の
を手に取るように僕は今歌いたいよ、あの旅の道しるべをどれだけ愛し、どれだけの喜びや悲しみを教えてくれるかい、どこまで行ってもそばにいたい、ああああああ、君が僕のすべてだよ、君が僕の
すべてだよ。赤く染まる海であなたと